はい、こんにちは。発酵調味料教室講師の早川です。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。今日はですね、寝つきが悪くって寝るまでにちょっと時間がかかっちゃうとか、あとまあ眠れるんだけども眠りが浅くて朝起きた時あんまり疲れがいまいち取れていないとか、まあそういったちょっと睡眠に対して問題を抱えているだけれども薬に頼るのはちょっと嫌だなというふうに思っている方にぜひ最後まで見ていただきたい内容となっています。まあこれ結論から言うとですね、不眠症とかまあそういったその眠りの質について悩んでいる方には CBN というものがおすすめですという話になりまして、まあ、以前からですね、その大麻草から取れる成分である CBD についてはいろいろな動画を出していたんですけれども、今回はですね、その CBD ではなくって同じく大麻から取れる成分である CBN という成分についてですね、詳しく解説をしていきたいと思います。で、もちろんですね、その CBN の方も睡眠に対する効果以外にも、まあ、いろんな効果、健康効果っていうのが期待できますので、まあ、不眠ですね、眠れない不眠に悩んでいる方も、そうじゃない方もですね、ぜひ最後まで見ていただければと思います。ということでですね、このチャンネルではですね、普段は発酵食だったりとか食と健康についてのお役立ち情報というものを発信していますので、概要欄にですね記載してあります公式 LINE に登録していただきますと、美容と健康に役立つ5大プレゼントというのをお渡ししていますので、ぜひそちらも受け取ってみてください。でまずその CBN って何なのかというところなんですけども、ちょっとこちらにですね、その実際のものを用意しているんですけども、これが CBN のオイルでして、で、CBD はこっちですね。 CBD と、まあ、CBN っていうちょっと種類が違いますよというところになるわけなんですけれども、CBN っていうのはですね、何かっていうと、カンナビノールというものの略です。で CBN は CBD と同じく、まあ、大麻から抽出されるカンナビノイドの一種なんですね。で、CBN と CBD とあともう一つ THC という、成分があるんですけども、この3つがですね、三大カンナビノイドと呼ばれていまして、まあ、どれもCBN、CBD、THC、この3つはですね、どれも大麻草から、取れる成分です。でその中でもですね、CBN、こちらはですね、その麻全体から抽出できる量っていうのがもう約 1% 程度しかなくって、非常に希少性が高い、ものなんですね。なので、レアカンナビノイドというふうにも、言われています。またですね、CBN は眠りのカンナビノイドというふうにも呼ばれていまして、この CBN が眠りをこう促進して、眠りの質を改善する可能性があるということが分かっていて、まあ、睡眠分野においてですね、まあ、非常にその活用できるんじゃないかということで期待が集まっている成分、それが CBN というものなんですね。で、まあ、CBD っていうのは、まあ、結構日本でも結構、まあ、なんていうんですかね、メジャーになってきていますし、まあ、THC っていう成分もですね、まあ、麻薬という形で、認知度は、まあ、結構あると思うんですけれども、それに比べてやっぱりね、CBN は認知度がまだまだ低いです。で、低いんですけども、実はですね、この CBN が一番最初に、発見されたカンナビノイドなわけなんですね。で、この CBN っていうのはですね、その THC、テトラヒドロカンナビノールというものが酸化して分解することによって生成される成分です。なので、CBD はですね、通常、大麻草が成熟して育ってですね、育って、まあ、酸素とか光とか温度なんかの影響をたくさん受けた、状態、そういった状態の大麻に多く含まれている成分です。なんですけども、まあ、すでに抽出された、まあ、最初にその大麻から THC っていう成分を抽出して、で、そこから CBN を生成するということもできます。
で、その CBN って、まあ、今言ったように THC 由来なんですよね。元は THC で、それが変化して CBN になっていきますので、ちょっと、じゃあ、なんかその THC っていう、その要は麻薬っていうですね、肺になるような作用があるんじゃないかっていうふうに思うかもしれないんですけども、またそれとは、全然作用が違うものになっていますので、まあ、そこは安心していただいて大丈夫ということになります。まあもちろんですね、THC は日本では違法になるんですけども、CBD とかこの CBN も、日本では、違法ではなくて、合法ですので、そのあたりも安心していただければと思います。で、この、まあ、THC 由来の CBN とですね、この CBD、これはまあ、なんていうんですかね、まあ、名前も似ているし、もともと大麻草から取れるものなんですけども、効果、効能っていうのはやっぱり違いが出てくるわけなんですよね。で、じゃあどういう違いがあるのかというとですね、その CBD と CBA の違いですね、は何が違うかっていうとですね、まあ主な違いは、やっぱりそのまあ効果とか希少性っていうところですよね。まあ、CBN と CBD、まあ、両方ともにですね、抗不安作用だったりとか睡眠改善作用だったり、あとリラックス効果ですね、まあ、そういったものが期待できる、わけなんですけども、あと抗炎症作用とかもありますね、そういったことが期待できるんですけれども、まあ、様々な実験とか研究とかによって睡眠改善効果、これについてはですね、やっぱりこの CBN の方が効果が強いというふうに考えられています。人間の体にはですね、生体恒常性、ホメオスタシスというものがありまして、まあ、それとプラスして体のコンディションをこう維持するためにこう欠かせないシステムであるエンドカンナビノイドシステムというシステムがあります。で、そのエンドカンナミノイドシステムの中には、CB1 受容体と CB2 受容体っていう、まあ、受容体が、あるんですよね。で、CBN はですね、それらの受容体に直接作用することが分かっています。なので、まあ、症状によってはですね、CBD よりも CBN の方が効果を感じやすい可能性があるというふうに言われています。CBD の方はですね、そのエンドカンナミノイドシステムのにある受容体に直接は作用しないんですよ。なので、まあ、そういう違いがあるわけなんですよね。ちょっと難しいんですけども、まあ、もう一回言うと、人間の体には、ホメオスタシス、生体恒常性という機能と、もう一つエンドカンナビノイドシステムっていう、まあ、体全体の機能を調整してくれるみたいな役割のシステムがありますと。で、そのエンドカンナビノイドシステムの中に、受容体っていうのがあって、CB1 受容体、CB2 受容体っていう受容体があります。で、その受容体にですね、この CBN は直接作用するので、まあ CBD ももちろんね、そこに関わってくるんですけども、CBN になると直接的に作用するので、まあ効果が高いというふうに言われているわけですね。で、その CBD はですね、やっぱりその大麻草から結構豊富に抽出できる成分なので、まあ主要カンナビノイドというふうに言われているんですが、CBN はですね、全体の 1% 程度しか抽出できない、まあ本当に微量しか抽出できませんので、レアカンナビノイドと呼ばれていて、まあその希少性からですね、やっぱり CBD に比べると CBN の方が断然価格がまあ高くなっています。まあ、ちょっと高価なものになっているということですね。で、実際の CBN の効果なんですけども、まあ、いろんな効果があります。まず一つ目は、睡眠導入効果ですね。まあ、鎮静効果みたいなものです。で、二つ目、食欲を増進するという効果もあります。そして骨の成長を助ける、促進したりとか、あと緑内障の治療なんかにも、使えたりとか、あと抗菌作用とかですね、鎮痛、抗炎症作用、抗痙攣作用なんていうものもあります。まあいろんなですね、健康効果が期待できるわけなんですけども、やっぱりですね、一番注目されているのは睡眠に与える影響なんですよね。こう睡眠導入時
間、まあ、睡眠に入るまでの時間を短縮できたりとか、あとはもう全体的な睡眠の質を向上してくれるといったところになります。で、CBN にはですね、やっぱりそういった他のカンナビノイドに比べて強い鎮静作用、睡眠導入効果ですね、そういったものがあると、されていまして、まあ、現在もですね、たくさん研究が進められていると、いったことになります。なのでですね、この不眠症だったりとか、まあ、寝つきが悪いとか、まあ、そういった症状に対してこう CBD というカンナビノイドが、まあ、スムーズにこう眠りに、導いてくれたりとかですね、まあ、そういった効果が期待できます。で、じゃあなぜその CBN っていう成分は睡眠の質を上げてくれる効果があるのかというところなんですけども、まあ、そのメカニズムですよね、っていうところはですね、まあ、さっきもちょっと触れたんですけども、エンドカンナビノイドシステムというものが関わってくるんですけども、そのエンドカンナビノイドシステムについてですね、簡単に解説をすると、まあ、エンドカンナビノイドシステムっていうのはですね、 CBD とか CBN などのカンナビノイドと、まあ、大麻からですね取れるカンナビノイドという、成分を、まあ、鍵とするわけですね。鍵として、で、それらに対応する鍵穴であるカンナビノイド受容体っていうのがあります。これがこの鍵になるのが、その CBD とか CBN っていうカンナビノイド で、それの受け皿というか、まあ、鍵穴みたいな、こんな感じでですね、鍵穴になっているのがその CB1 受容体とか CB2 受容体っていう、まあ、受容体なんですね。で、その鍵と受容体がこうグッと結合することによって、まあ、全体の機能をこう調節してくれて、体のバランスであるこのホメオスタシスをこう維持するようにこう体内にこの働きかけてくれるシステム、まあ、それがエンドカンナビノイドシステムというものなんですよね。まあ、具体的に言うと睡眠だったりとか、記憶、あと痛みですね、まあ、そういったことを調整してくれて、体のバランスをこう維持する上でもう必要不可欠なシステムになっています。で、こういったまあ仕組みがあるからこそですね、例えばその外から細菌とかウイルスとか、まあ、そういったものが体に侵入してきたりとか、あとはなんかストレスを感じるとかですね、まあ、そういったことで病気の症状が出てしまったりしても、その生体向上性ホメオスタシスの機能が正常に働くことで、ちゃんとこの維持できる、また回復して元に戻ることができるというわけです。で、そのエンドカンナビノイドシステムっていうのは、その鍵と鍵穴みたいなものなので、その鍵である CBN がですね、鍵穴になっているそのカンナビノイド受容体、これにこう結合することで、まあ、様々な作用を発揮するという仕組みになっています。で、そのカンナビノイド受容体には、その CB1 受容体と CB2 受容体という、まあ、2種類あるわけなんですけれども、CB1 受容体の方はですね、主にこの脳に、作用します。で、まあ、脳に働きかけることによって脳の機能を調整してくれるっていうのが CB1 受容体ですね。なので、まあ、CB1 受容体っていうのは、睡眠とか感情とか運動とか、あと認知行動とかですね、まあ、そういった人間の行動に関わってくるということになります。で、もう一つの CB2 受容体の方は、リンパ系に深く関わっている、まあ、リンパ系にその CB2 受容体が多く分布しているので、まあ、リンパ系の方の働きに関わってくるということになります。なので CBN の方はですね、その CBD と違って、まあ、直接作用するっていうのもあるんですけども、それプラス CBN は脳のこの機能ですね、脳の機能に関わる CB1 受容体に結合することで、睡眠の質の向上に影響していくということになります。
はい。で、まあそういった仕組みがあるわけなんですけども、じゃあ CBN はどんな人が、おすすめなのかというところなんですけども、やっぱりですね、まあいろんな、すべての方に、もちろん小さなお子さんとか、あと妊婦さんとかもね、ちょっと、控えた方がいいというふうに言われてるんですけれども、まあそれ以外の何か特別な病気がない方であれば、ほとんどすべての方におすすめできる成分なんですけれども、やっぱりですね、一番おすすめなのが、この睡眠に問題を抱えている方ですよね。眠れないとか寝つきが悪いとか、眠りが浅いとかですね、まあ朝起きるのが辛いみたいな、すっきり起きられないとかですね、まあそういった形で睡眠に悩みがあるっていう方はですね、CBN の方が非常におすすめです。で、まあもちろんですね、そのお薬ではないので、この大麻草っていうですね、まあ自然のその植物から取れる天然の成分になりますので、こう不眠症で悩んでるんだけども、なんか不眠症の薬、睡眠薬というか、まあ眠剤みたいなやつですね、そういったものってやっぱり病院ですぐ処方されたりするんですけども、あんまりそういう薬は使いたくないとか、そういう薬に頼ってまで寝たくないっていう方はですね、ぜひおすすめだなという形になります。で、まあもちろんですね、その CBD の方にも睡眠をこう導入するし、まあ睡眠をサポートする、効果っていうのはあるんですけども、やっぱり CBN の方がより睡眠に対する効果が期待できますので、まあやっぱり眠りについての問題があるっていう方は CBN の方がおすすめです。で、まあそれ以外もですね、リラックス効果とか、鎮静効果とかもちろん期待できますので、まあ特にですね、睡眠に対して問題ない、別にすぐ寝れるよとか、よく眠れるよっていう方にとっても CBN っていうのはですね、CBD と同様おすすめといったところになります。で、まああとはですね、CBD って結構まあ一般的になってきつつあるので、まあ、試してみたよっていう方も結構、日本の中でもですね、増えてきたと思うんですけども、CBD って、まあ、そのパーセンテージとかにもよるんですけども、一回ちょっと試して飲んでみた、摂取してみたけど何にも効果が感じられないみたいな人も結構いるんですよね。で、そういう方にもちょっとCBN って実は試してみていただきたくって、 CBD で特に何も効果感じられなかったよっていう方でも CBN だったら効果を感じたという場合もありますので、まあそういった方もですね、試してみて、いただけるといいかなと思います。まあ特にやっぱり睡眠についてですね、まあ問題がない方も普段よりもよりよく眠れるということもありますので、まあそういったところでですね、ぜひちょっと手に取って、いただくといいかなというふうに思います。で、まあそもそもの話で CBD って何とか、それってなんか大麻って言ってるけどどうなの、合法なのかどうなのかみたいな、そういったところとか、あとまあ副作用がどうとかですね、まあそういった詳しい CBD について、まあカンナビノイドについてのですね、解説は別の動画で、詳しくやっていますので、気になる方はそちらの動画の方を見てみてください。まあもちろんですね、その合法だし副作用とかもほとんどないんですけども、まあ、大量に取りすぎると、まあある程度何かしら影響は出るってことは、あるかと思います。まあ、特にですね、CBD よりもこの CBN の方は直接的な作用があるので、まあなんていうんですかね、かなりびっくりするぐらい量を取ったら、なんかちょっとハイになるみたいな、なんかぼーっとするみたいなことが、まあ、あるよっていう方も、いる。そういうふうに感じるっていう方もいるみたいですね。まあ、なんですけども、アメリカなんかに行くと、もう普通に薬局、その辺のですね、一般的なドラッグストアで CBD も CBN もまあ売ってるんですよね。なんで、まあ、日本ではまだあんまり知られてないんですけど、アメリカなんかに行くともうかなり一般的に、まあ、普通にコンビニとかで買えるみたいなイメージで、みんながこう使っているといったところになります。で、その CBD とか、まあ、CBN のですね、実際の摂取方法なんですけれども、いろんなものがありまして、ちょっと今日ここにちょっと出しているんですけども、まずこれがまあオイルですよね。オイルと、あとは、これは、
このオイルが、ジェルカプセルになったやつですね、まあ、こういうカプセル状のものもありまして、であとは、このまあグミですね。この CBD とか CBN とかの、味がちょっと無理とかオイルをちょっと垂らすのがちょっとしんどいっていう方は、こういうなんか甘いねグミとかもあるので、まあ、こういうのを試していただいてもいいかなというふうに思います。であとは、リキッドベイプですね。こういうリキッドベイプ、これについてもですね、ちょっと別の動画で詳しく、解説していますので、まあ、こちらもですね、気になる方は、そちらの動画を見てみてください。で、私はですね、まあ、仕事中にちょっとなんか疲れちゃったなって、集中力が切れたなみたいな時にこの、ベイプをね使っているんですけれども、このベイプは本当にこうやってね、なんか電源が入って、で、まあ、すぐねこれ温まる感じなんですね。ですぐに温まって、もうこの状態でなんか持ち歩いたりもできますし、ですぐに温まってくれるので、もちろん何も充電はねするんですけども、すぐ使える状態になっていて、で、まあ、ちょっとこうやってまあ、こんな感じですね。で、吸って、っていう、なんかちょっとこれでリラックスできるみたいな、感じの、ものが、ありまして、私は結構これ使うんですけども、で、それプラスですね、このオイルですね、こっちか、これは、CBNの 10% のオイルというやつですね。まあ、このパーセンテージも何パーセントいろいろあるんですけども、このオイルはですね、こういうのちょっとお風呂上がりとか、まあ、寝る前とかにですね、こういう感じの透明な液体になってるんですけども、これを舌下って言って、こう下のベロの下に乗せて、吸収させる、舌下吸収させるっていうことをするとですね、よりこうスムーズに入っていきますので、で、これをまあ舌下して、まあ、すぐもうまあベッドに入るみたいなことをすると、ちょうどこういい感じに眠れるわけですね。なんでこれもおすすめです。で、この CBD のオイルはこっちはですね、もうパーセントにもよるんですけども、色が全然違いますね。こう色がこういうちょっと色がついてるんですけども、で、しかもちょっと苦い味するんですが、こっちの CBN の方はですね、もう透明になっていて、よいしょ、こんな感じですね、透明で、かつもうほとんど味がしないので、まあ、摂取しやすいということもあります。なので、まあ、こういったオイルを使っていただいてもいいと思いますし、あとはこのオイルがジェルになったやつですね。これは、もう、MCT オイルと CBN と、あとは、まあ、ゼラチンとかちょっとグリセリンが入っているかなっていうだけで、余分なものは、ほとんど入ってないです。で、こういう、これぐらいの玉ですね。こんな感じのものになっているので、これはですね、結構、即効性があります。これ一粒、一カプセルか入れると、飲むとふわーって なんていうんですかね、結構まあ決まるまではいかないんだけれども、ちょっとふわーみたいな感じになって、なんていうか、ちょっとほろ酔い気分ぐらいの気持ちになるんで、まあ、ちょっと本当にリラックスしたいよっていう時は、このカプセルもですね、おすすめです。まあ、こういった形でですね、まあ、いろんな CBN 製品がありますので、なんかちょっと舌下したりして味がするの嫌だなっていう方は、このカプセルを使っていただくと摂取しやすいと思いますし、こう、なんていうんですかね、気持ち的に、雰囲気的にもリラックスしたいよっていう方は、このね、リキッドベイプなんかを使っていただくのも、すごくいいと思いますので、まあ、お好みに合わせてですね、いろいろ使っていただくといいんじゃないかなと、いったところです。まあ、やっぱりその睡眠改善したいよっていう方はですね、ぜひ、まあ、こっちの、ところをですね、試していただくといいかなと思います。で、今回
ですね、こちらの、いつも紹介しているんですけども、私はいつもですね、この CBD 製品、CBN 製品は、このネイチャー換算っていうところの製品を使って、いるんですけども、今ですね、ゴールデンウィークセールっていうのをネイチャー換の方でやっている、そうでして、で、5月7日と5月8日にですね、今ご紹介したこの CBN 製品がですね、最もこう割引が高くなってセールが開催されているということです、ですので、今回もですね、こちらの動画を見ていただいた方限定で、ブリューライフというクーポンコードを用意していただきました。で、そのクーポンを使用していただきますとですね、今、そのセールになっている価格からさらに10% オフで購入できますので、ぜひ使ってください。クーポンコードの方はですね、概要欄に記載しておきますので、ぜひですね、そちらから使用していただければと思います。ぜひですね、試してみて、こう実際に使ってみてですね、ご自身の健康、睡眠の改善とかですね、そういったことに役立てていただければと思います。今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。美容と健康に役立つ5大コンテンツを無料でお渡ししておりますので、こちらもですね、概要欄に記載してあります公式 LINE の方に登録しておいていただきますと、無料で受け取ることができますので、ぜひ登録してみてください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。